対戦相手の方が見つかりました。うわ、ラプラスか。ちょっと嫌だな、ラプラス。いや、ちょっとどころじゃねえ、クソ嫌。ランドロス・バシャーモで行きたいな。ホイドモータイヤツ、グロスが初手に来た場合にちょっと悩んでしまいますね。アシレーヌはそれなりに通っていると思うけど、ラプラスが鬱陶しいか。相手のアシレーヌ、相手のランドロスに強いって意味ではアシレーヌは出してもいいかもしれない。まあ、強いと言っても微妙だけどね。それかごまかし枠サンダー。いや、初手ランドやめた方がいいか。ラプラスから来る可能性あるもんな。いや、初手ランド出してえな。グロスサザンの前に結構有利に立ち回っていける。ナットレイにするか。ランドきつくない、さすがにね。もうむず選出。あ、自然でいいや。はい、では対戦よろしくお願いします。マジでバグレベル2年目。今金曜の夜なんだけど、金曜の夜が一番眠いな。まあ、1週間分の疲れが残ってますからね。あれ、タッチペンどこ行ったんだけど。あれ、どこ行ったんだ。猫が食ったんかな。あれ、マジでね、タッチペンないない言いながらいつもなんだかんだ見つかるのに。ふん、あー、あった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 。で、今僕のランドを味覚下から入んなかった。相手もこれ容器最速スカーフか。下からトンボしてえな。相手も最速ランドか。これでもあれだね、相手が両方とも先に動いたからまだこっちの方を分かってないっていうのがでかいですね。今威嚇も相手が先入ったし、トンボも先に相手が決めたからさ、僕のランドも陽気最速なんだけど、これはいいぞ。トンボ返り、バシャーも出して守りたくねえけど守るか。ランドの技は見てから交換とかできるしな。一応守りたくないんだけど、負担与えたいんだけどさ、グロスが突っ張って死ねたくってきたらね、シャレにならんから。ちょっと引いてきた。シャンデラか、シャンデラか。もらい火がってことは、これまあ飛んでくる技次第だけど、自信があるからな。自信でもいいかも。グロス自体はもうランドの自信でギリギリ倒せそうな圏内に入ってるような入ってないようなみたいなところがあるんで、シャンデラ側がバシャーもワンパンってできないっしょ。 Z とかあったら別だけど、自信でさっさと。まあこれ引いてもね、結局 Z だったら足でのランドきついから。あ、助けか、急所。まあどうせ2発で落とせるんで。再起念持ち。マジ再起念覚えるのをしてて言おうかなと思ったんだけど、まあ多分覚えない、覚えさせてないだろうなと思って言わなかったんじゃない。再起念があったらまずいみたいなのは言えばよかった。言えば本当にあったみたいなリアクションが取れたから言えばよかったわ。アクアジェッツで、まあ、グロスがいくら強いっつっても足でのワンパンはないし、これでもう水相手足でのクソきつくね。ランドが Z とかあったらともかく、あれただのスカーフだからな、あいつグロスで。まあ、グロスがね、いくら火力お化けとは言っても雷パンチがあるにしても足でのワンパンは無理でしょ。技積みのシンフォニアで、ランドバック読みとかしてもないよな。まあ、ランドってグロスに後投げできるポケモンじゃないからな。雷パンチかアイアンヘッドあたりですかね。あ、いいか、ひるませんじゃない、ひるむなよ。強え、オッケー、全力の Z 技。これ飛ばせるのかな。まあ、グロスに打ったことがないから分かんないけど、あ、飛ばせるんだ、強い。これだいぶ有利ですね。あ、こっちのランドは威嚇入んないけど、相手のランドに威嚇入って状態でのラス1ランド対決になるから、かなりいいね。何でこだわってくんだろうな、相手。岩技とかが悪勢を防ぐ意味はあんまない。これ、まあ、足でのパワーだし、
型も分かってから悪事でなんかする必要ない。歌方のアリアでいいや。自信は相手も押せないからな。誰か、オッケーオッケー。これは多分落ちないっしょ。歌方通ればほぼ勝ちになるし。いいね、アシレーヌちゃん。やっぱアシレパシャいいわ。一回なんか解散したパーティーをまた再結集してしまったな。対戦ありがとうございました。はい、対戦相手の方が見つかりました。相手のパーティーがこんな感じですね。ランドロスめっちゃ出して、またってなんだ大体僕でもランド出してるな。ランドサンダー何かでいい気がするな。ランドサンダー馬車もでいくとボーマンダが重たいか。結構激凛と思ってるから、馬車も出したいな。できればポリゴン Z に対して守るで加速し抜くとかできるから、これでいこうかな。サンダーじゃなくてアシレーヌでいく。いや、これでいい気がする。ヨロヨロのヨロです。一戦目でも言ったけど、もう眠気が限界だからこの対戦終わったら寝よう。でゲンガー、ギャラがいいのかね。まあでもここは自信にしときますか。ギャラ来てもサンダー投げればとりあえずはいいから。結構ゲンガーな7世代に入ってから守る持ちが多くなったから技見てくるかもしんないけど、メガゲンガーが上から鬼火みたいな。ああ、タスキかってことは。タスキゲンガースカーフがバレてると。大風かな。ああ、かわせ。残ったがレシピ1でも残す価値はあるな。激凛があるしね。なんだ上から対できるってのと、ポリゴン Z のまあ素早さ次第では上からテクスチャー Z 詰まれた後でも上から殴っていけるみたいなのがあるから、ここはサンダー D ダウンって。お前何をやっているんだい、ボルチェンで。俺頼むぜヘドロー。これ耐えないか。サンダーだ、耐えられそうじゃない。 D ダウンが痛すぎた。これもうマンダがいたら終わりなんだよな。マンダがいたら終わりだけど仕方ないわ。もうそれはバシャマとちょっと守るの隙ができちゃう。ここもトンボから、どうせバシャマから入るんだったらトンボから入ろうという考え。まあ、ただ、ゲンガーにサンダー投げたっていうのが、まあ、そもそも無理があったのかもしれないな。無理なくはないけどね。まさに2回耐えるからな。まあ、ただ、やっぱシャドーバーどうしても D ダウンあるわけだから、そこも考慮すべきだったのかもしれない。バシャーマはちょっとな、耐久がなくてあんまり投げたくないんですよね。まあ、投げて守って加速っていうのができるから、結果的にはバシャーマが正解だったのかもしれないけど、ランドは、まあ、さっき言った理由で残したかったっていうのはあるんだけど、バシャーモンしかいないから、もうバシャーモンに頑張ってもらうしかないと。裏が誰でもまあまあきついんだよな、ぶっちゃけ。マンダだったらタイヤリもいいところ。ギャラか、ギャラもきついけど、ギャラもきついけど、ここは膝だな。だから間違いでネガキラに進化してくんないから、なんかの勘違いで。ギャラ多分メガだよね。いや、わかんないか、わかんないけど多分メガだと思いたい。こいつをだから、いや、裏が何でもきつい。さっきも言ったように多分 Z っぽいし、ポリゴン Z な気がするし。でもギャラの気を考えられたら、やっぱりランド死んだし、殺してからサンダー出した方が良かったのかもしれないな。まあ一応考えあっての交換だったから、そこ自体はとりあえずいいにしてもね。サンダーのレシピをもうちょい考慮すべきだったのかもしれない。ここで考える。ここ相手考えることあるかもしれないけど、結果滝登り止まれ殴ってもいいし、リュウマイしてもいいし、めちゃめちゃ悩むような展開でもないと思うけど、何かあるんだろうな。
目が進化して雷持ちをちょっと警戒してる的な感じか、何パン持ち警戒で目が進化してくんねえかな、さすがにしてくんないわ。馬車も復旧して早々だけど、前もうパティが噛み砕くこれあれか、氷の牙噛み砕く型かつってもな、といったとこで別に何でも投げても仕方ないしな、落とされるし。ここでもう一回噛み砕くみたいなのをしてきたら、その時はあれランドリヒコに隠れて膝で落としていこう。多分だけど噛み砕く自信氷の木みたいな構成なんだよね。でこうランド投げた場合自信すかされちゃうじゃん、だから考えた上で噛み砕くを選択したみたいなね。まあ、ギャラの噛み砕くはあのメガ進化した後であればタイプ1になって滝登りと噛み砕く採用してタイプ12つでできるんで、まあまあ強いんだよね。昔使ったことある。ただね、他にもギャラって欲しい技多いじゃん。型破り自身ができるから自身は外したくないし、万代の打点考えると氷の牙っていう感じになってきて、結果的にだからね、滝登り噛み砕くって構成が結構しづらくて、噛み砕く採用するなら滝登りを切るみたいになってくるんだよね。まあ、滝登りって抜群取れないで地面とかだから、一応氷の牙でも抜群は取れるっていう考えが できなくはないから噛み砕く。これそこで自信だろ相手。いやわかんねえけど、でもこれさ、馬車を残した方が絶対いいと思うんだよな。ここで来い、ここで投げて来い、じゃあここでやって来い、なんか違うことを。これで自信をして来い。噛み砕くは外れないかな、最後氷の牙でもいいや、かわしてくれ。そして滝登り切ってるっていうのはもう分かってて、噛み砕く自信氷の牙リュウマイだと思うんだよな。噛み砕く採用しててメガじゃないっていうのはありえないと思うんで、メガ枠はこいつで確定ですね。だからマンダは多分いない。馬車はもうどうしても許せなかった場合のみマンダ出してるかもしれないけど、相手のパーティー別にそんなめちゃめちゃ馬車もきついパーティーじゃないんで、まあ、マンダはいない。多分だけどポリゴン Z だから馬車もはできれば残したい。一層はギャラを倒してそのまま Z も殺すって動きなんだけどな。めっちゃ考えるじゃんこれ。なんだ相手、ここ自信でいいぞ、ここ自信押していきなさい。そろそろ嫌だろ相手、そろそろ嫌だろ膝連打されるのも。噛み砕くなのこれ、もしかして相手寝てる、寝てて一段左目の技が選択されてる的なこともないですかね。なんかいやわかんない、あのディスってるわけじゃなくて、なんか調光した目で噛み砕く選択してくるのがすげえ気になる。ここは膝ですね。企画入れ直してくるかもな相手。まあ、その時はその時だけど、まあ、ワンチャンでも膝でランスで飛ばせるかもしれないな。多分飛ばないけど、これ相手めっちゃ考えてくんじゃん。これ僕が眠いように、相手もあれか、この金曜の仕事終わったタイミング眠いのか相手も。ここは戦場だからな、眠気に負けてるようじゃ勝てんぜよ。俺はこの眠気に打ち勝って勝利を手にしてみせる。そう、なんかさ1分ぐらい考えてる気がするんだよね毎回だってさすがに噛み砕く連打しすぎだろ相手。いやでも勝てるなら何でもいいや、寝ててくれ相手の人、マジでガチ寝してていいぞ。急に目覚めんなよ、寝とけ。でここで馬車が左倒せなくても噛み砕くを選択する。お前お前あったか、これマジで寝てるっぽい相手。お前膝外さなかった、2残ったか。あのビーダウンとかこの際関係ないから頼む。いやこれ絶対寝てるだろ、だこの子に読んで馬車に噛み砕くを押す理由がないもんいや通る技が噛み砕くしかないっていうのは多分ないんですよ。さっきも言ったように滝登りが自信は絶対採用してるから、あり得るとしたら滝登り噛み砕く
リュウマイ身代わりみたいな構成か、まあ、挑発があるのかもしれないけど、まあ、でもちょっと考えづらいよね。寝てるわ相手、待って、寝てる間に負けたくないぞ、頼む。まあ、しかもお前ここを当てろよ、そして殺せこのギャラドスを。だってここさ、神砕く連打してくるな、してくるで一角入れ直すと思うんだよな普通、まあ、ラスト次第だけどね。ラスト多分ポリゴン Z だと思ってるから、 Z だったらさ、ギャラ突破されたらまずいから一回引いてくると思うんだよな。引いて威嚇入れ直して動きをしてくると思うんだけど、してきてないもんな。そしてなんか大体1分ぐらい考えてる気がしないでもない。ここから導き出される答えはただ一つ、対戦者が寝ている。膝でギャラこれ死ぬっしょ。よし倒した。ポリゴン Z ならいける。ミミッキュだったら無理だな。もうミミッキュだったらあれだな、左上が剣前なことに限るしかないな。左上が剣前だったら相手左上とか一番上か、今左右とか言わないか、一番上の技剣前だったら一生剣前、まあ、ちょっと技の配置学的には終わってるけど、ほら相手ラスト一匹なのにさ、時間すげえかかってんじゃん出すのに。これ寝てるんだよ本当に、ネタじゃなくて。いやね、ちょ待って、ずるいわ。俺も寝たいよ。ちょ待って、マジで眠い。マジで眠い。頼め、起きろ。ポリゴン Z だったら起きてくれ。それ以外のポケモンだったら起きなくていいや。起きなくていい。なんだこれ。今まで長い間ポケモンやったけど、対戦相手が寝ているっていうのは初めてかもしれないな。でもこれさ、寝てる以外あり考えらんなくない、さすがに。ギャラの動かし方もそうだしさ、ラス位置なのに選出しないって。あ、やっぱポリゴン Z だよね。ほらよかった、対戦相手寝てて、これ寝なかったら負けてたわ。飛び膝蹴り外すなよお前ここで。相手もう時間ないじゃん、3分しか。これ守る押してもよかったかも。え、守る押したらあれか、いや守る押してもよかったかもな。守る押して相手が10番とか押してきたらさ、もう確実に出るってことが証明されるからね。あと相手の時間を枯らせるかもしれないから、一旦守ってもよかったかもしれないけど、相手が寝てるふりで、寝てるふりをしてるかもしれないからな。寝てるふりでテクスチャー Z ワンチャンとかの場合に負けるから。てか俺普通に負けゲームだったわマジで。だってギャラをさ、ギャラに滝登りをされたら負けてたもんな。こんな勝ち方ある？いやまだ膝外しの負け筋があるんだけど、さっき外したからもう外さないと思うけどね。膝外しの負け筋があるとは言ってもだいぶ勝ちの目が濃い状況。ズルとかそういうレビューじゃねえ、これでもズルじゃないだろ、対戦相手が悪いもん。俺のせいじゃねえわ。よし、当てる、勝ったわ。なんだこれ、対戦ありがとうございました。やっと寝れる、やっと寝れる、おやすみ対戦相手の人。